はい、こんにちは、スプラトゥーンのめちゃんです。ということでね、今日ベロちゃん寝てるんだけど、最近めっちゃ流行ってるね、この水を俺に1万円で売ってみろっていう企画をやっていきたいと思います。なんか日本の面接だと急にね、この水を1万円で僕に売ってみてくださいっていう面接がたまにあるよね。メキシコ人のベロちゃんがどういう答えを出すのかちょっとやってみたいと思います。 OK？ あ、おはようございます。おはようございます。じゃあベロちゃんに、ね、日本の面接をやりたいと思います。ベロちゃんは日本人になりたいんですよね。日本人ですよ。日本人ですよね。うん、はい、ということでこの水を僕に1万円で売ってみてください。はい、よーい、スタート。買ってよ。何を？ただ1万で1万円です。え？買ってください。1万円で買うから1万円ちょうだい。ない。テイク2。これね、うん、本当ですね。うん、え、ベッドの中からで面接すんの？うん、そうだよ。メキシコそれ OK なんだ。うん、 OK です。めっちゃいい国じゃんね。めっちゃいい。なので、これを1万円で買って。あー、これ面接落ちるよこれ。はい、なんで落ちるの？はい、テイク3。これね、メキシコに行けばね、10万で売れるよ。だけど、今日本だったら1万でいいよ。え、なんで10万で売れるの？これはさ、超スペシャルな。テイク3、テイク4。あ、もうほら、買ってよ、もう早くやれよ、買って買ってよ、今1万だよ。ちょっと待って、1万円だよ。超リミキしてるのに、おい、早く1万。は？本当に1万、はい、足りないよ、2万よこせよ、おい。ほら、早くやれよ。はい、はいよ、いける。ありがとう。うん、OK です。ありがとうございます。これ、2万円？ 2 万円だよ。超割引したんだ。超割引してる。超割引だよ。これほんと足りないんだけど。足りないよ。うん、ありがとう。はいよ。どうしたの？怖い。なんか文句ある？それは、いけないと思います。OK？ OK じゃねえよ。それはね、2万もらったよ。2万もらったよ。なんだよ。Take 5。これね、うん、1万で買ってあげたら、買ってくれたら2万あげるよ。あ、じゃあ、はい、OK。 1万もらったね。天才じゃん。1万だよね。でも頑張ってよ。テイク6。もういいよ、もうねえ、本当はさ、まだ仕事ないのにさ、私どんだけさ仕事させるの？今面接だけなのに、なんか私の時間はさ、タダではないからさ、プラス1万よこせよ。確かにね、ベロちゃんの貴重な寝る時間を邪魔してまで。そうだよ、その動画もアップロードするでしょ。はい、あとプラス1万ちょうだいよ。ギャラですか？そうだよ。あとミスはあげない。なんで？まあいいや、サービス。そう。OK？ 終わり、おやすみ。じゃあ成功ですか？成功だね。じゃあ皆さん、これでベロニカちゃんは日本の会社に働けるのか、ベッドから降りずに面接を受けようとするベロちゃんは、でも1万もらったね。うん、まあでもこれが日本で通用するのか、もしよかったらコメントで教えてください。ありがとう、皆さん。じゃあねー。